最近の購入品を紹介したいと思います。先月結構買ったからお買い物あんませんとこうと思っとってんけど、気づいたら物増えてた。ちょっとだけ、ちょっとではないけど紹介したいと思います。お団子してみた。お団子さ、できるぐらい伸びてきてんけど毛。まず iPhone ケースとストラップ、ストリングシングっていうロンドンかどっかのブランドやねんけど、ずっとこれ欲しかってんけどなかなか買えてなくて、プレゼントでいただいて、え、嬉しいと思って。これめっちゃ可愛くない？音量設定のとこの穴にこうやってつけててんけど、え、可愛いやついっぱい。今月新しいのもう1個3つあるの、そのキーホルダーが。まあなんか気分によって変えたりすんねんけど、最初つけてたんはこのビーズみたいなのとハート、今つけてるのはこの、見てめっちゃ可愛くない？ピンクのニコちゃん、お菓子みたいなのがいっぱいついてるやつ、めっちゃ可愛くない？あとはシンプルではないんだけど、シンプルにホワイトのハートで、こんな感じでここにチャーム、ストラップ入ってんねんけど、ステッカーが入ってくんの。こういうステッカーとかが入ったりしてて、めっちゃ可愛い。可愛い！それに合う iPhone ケースを買おうと思って、ケースディファイっていうあの iPhone ケースの店あるやんに買いに行った。なんかネットで調べたらいろいろちょっとめんどくさそうと思ったから、店舗行こうと思ったら、店舗行ってこの色でこのデザインお願いしたいんですよって店員さんにお願いして、1時間ぐらい待って、じゃあ出来上がんねんけど、だからカスタムできるの自分で。今つけてるこのハートのやつを、ここをオーロラにした。あとケプラーの一番最初のアルバムについてた特典の幼少期の写真iPhone ケース透明のやつに入れてんけど、透明のやつってなんか汚なるやん、だから新しいやつ買おうと思って、新しい透明のやつとミラーになってて、これと同じ人がコラボしてるやつ買いました。気分によって iPhone ケースとかキーホルダー変えようと思って買った。で、今使ってる iPhone ケースを返却したら 15% オフって言われたから、普通に Amazon で買った、マジで黄ばんでるやつ返却して 15% オフになったから、ラッキーみたいな感じだった。で、次コスメ、じゃん、てるてるマスクフィットトーンアップエッセンス。自分めっちゃいいと思うんやけど、逆にクッションファンデも好きやねんけど、クッションファンデとこれをすると結構カバー力が強くなる気がするから、これ使うときはこれコンシーラーパウダーで済むぐらい肌が綺麗に見えるから、自分これ結構お気に入り。これも下地やねんけど、クレドポーボーテボワールコレクチュール、塗るとすっごいみずみずしくて伸びがいいくて軽くトーンアップされる感じで、てるてるの方が自分はそのカバー力、下地、まあ下地にカバー力そんな求めへんけど、まあある気はするけど、結構肌のキメを整えてくれるし、こう時間が経つと結構サラサラになるからお気に入り。最初カネボウのやつが欲しかったんやけど、あのブランド何やったっけと思ってて、めっちゃ見た目似てるやんカネボウとこのやつだから、これを買ったら、あ、間違えたって思ったけど、これはこれでいい。てるてるのやつはもっとサラサラしてる、これはめっちゃみずみずしくて、自分これ結構好き、いい匂いするし、美容液と化粧下地とファンデーションの間みたいな感じで。次マキアージュドラマティックエッセンスマスカラ、マスカラやねんけど、まつげ美容液の成分が入ってるマスカラで、マスカラしながらまつげ美容液の効果あるのいいなと思って買ってみてんけど、これブラックしかなくて、自分が見た時ブラック買ってんけど、こんな感じで塗った時はひじきっぽいくらいやねんけど、なんか時間が経ったらそのひじきっぽさがマシになる気がする。メイクした時はあ、なんかめっちゃつくなって思うけど、なんかなんかみたいな感じ。まつげ美容液の成分が入ってるんやったらいいかなっていう感じで、次がハケ買いやねんけど、可愛くない？スナイデルアイデザイナー EX05 番、バレンタインシリーズみたいな感じなのか、ハートのデザインやねんけど、中身も使いやすそうと思って買ってみた。で、この質が結構柔らかくてラメとかも綺麗につく、しかも色がさ、ほんまに捨て色ないって感じ。まあちょっと濃いかもやけど、ベースっぽいから、好きな締め色とかで、好きなラメ、めっちゃ可愛くない？ラメ使いやすい感じのラメ、ちょっと前にコスメキッチンで買った。で、次これツイッターでバズってたんやったっけな、中国のお姉さんが使ってたのか忘れてんけど、めっちゃラメが可愛くて、どこのコスメブランドか分からへん、ラメがめっちゃ綺麗なんよ。綺麗くない？ラメラメラメで、なんかラメはめっちゃ可愛いよ、ラメめっちゃ可愛いねんけど、粉質が微妙でちょっとボロボロ落ちたりするし、もうちょっとつけただけでギランってなるから、ちょんってつけるのがおすすめ。でもこれ可愛い。コスメが最後やねんけど、購入品というかいただいたやつやねんけど、ゆうこちゃんのコスメブランドのアンジールイレジタブルアイシャドウオレンジピール、今日使ってんねんけど、ちょっとなんか塗りすぎてんけど、このアイシャドウ中身もめっちゃ可愛くて、でここがちょっと練りっぽい感じで、パウダーやねんけど、アイホールが練り使って、ここにちょっとラメ足して、目尻にシメール使って、ここの黒目下
にオレンジ塗ってんけど、漏れんねんけどおしゃれ顔になるからめっちゃいいと思って今日初めて使ってんけどめっちゃ良かった。で次がスニーカーじゃん。ナイキのエアジョーダン1のシカゴを先月買ってんけど紹介するの忘れてて買いましたっていう。めっちゃ可愛い、可愛いし履きやすくてお気に入りです。スニーカーで買いました。でもう一個スニーカーがあってこれもめっちゃお気に入りやねんけど、じゃん、ナイキとユニオンのコラボ最近出たやつやねんけどめっちゃ可愛くない？意外と何にでも合うんよ。この前お誕生日のイベントを大阪でやらせてもらったけどその時に履いてんけどデニムのワンピースとかにも合わせてもめっちゃ可愛くて履いて可愛いと思ってゲットしました。ちょっとソールが熱くなっててめっちゃ可愛い。これ結構履いてる。スウェットにも履けるし女の子っぽくも履けるからお気に入り。次メガネ。メガネを欲しくてずっとさいつもつけてるやつあるやん、まあ、あれもめっちゃお気に入りやねんけどちょっと違うやつもつけたいなと思ってミニで撮影した時につけたメガネがめっちゃ可愛くてそのやつ買いに行こうと思って買いに行ってんけど、じゃん、可愛くない？形的につけにくそうかなって思うねんけど意外とつけたら可愛いよ。めっちゃ可愛いんやけど、どなしで、なんかカラコンとかつけてメイクしてる時につけたかったから、だってメガネとして。どなしでお願いしますって言って、ブルーライトつけますかって言われて、ブルーライトありにしてもらってんけど、なんかこう見てる分にはそこまで変わらんねんけど、写真撮る時に結構サングラスっぽくなるから、持って行って普通の透明のメガネに直してもらおうかなって思ってる。でも可愛いよな。めっちゃ可愛い。このシリーズ、これと一緒に並んでるやつが全部可愛かった。めっちゃ悩んだけど、これにしました。次、アクセサリー。ゴールディってとこのやつで、ZOZOタウンのアクセサリーランキングで常に上位におるブランドやねんけど、そのブランドのアクセサリーを初めてゲットしてみた。うねうねピアス、こんなやつ。アクセサリーシルバー買いがちやったからゴールドのやつ買おうと思ってゴールドのピアスと、あとこれ大阪のイベントでもつけててんけど、え、可愛くない？これつけてた。どれも結構高そうに見えんねんけど意外と安くてめっちゃ可愛い。結局ピアスシルバー結構買ってるわ。シルバーのピアス、揺れ動くピアス、こういうやつ1980円。見えへんよな、結構お高く見える。イヤーカフ可愛くない？え、可愛い。ツーウェイって書いてるから多分これをとってもこれだけでも使えるってやつと、最後がネックレス、可愛い、めっちゃいい感じ。ゲットしたのはピアス、ネックレス、ブレスレットやねんけど、リングとかバレッタとかのヘアアクセとかも置いてて、メンズも使えるアイテムも置いてねんて。で、オンラインストアと ZOZO タウンで買えるやつと、店舗もちょこちょこあるらしい。自分あんま常にアクセつけるわけじゃないから、高級アクセは買わんねんけど、なんか値段的にも安いねんけど、でも安すぎへんくてチープじゃないし、でも高い見え結構するから、使いやすいから店舗とかにも見に行こうかなって感じ。かわいい。次、この前さ、今さ、ハリーポッターハマってんのよ。ネットフリックスに出たやん、ハリーポッター。今更やねんけど、ハマってて、佐川くんと大阪行く予定があったから、ユニバ行こうやってなって、ユニバ行って、ホグワーツに留学してんけど、ユニバで売ってるハリーポッターのマフラー、かわいくて、全種類買っちゃった。グリフィンドールのマフラー。かわいくない？でもこれキッズやねん、多分サイズが。短いんよ。で、このワッペン見せるには頑張って多分伸ばさないとあかんから。ちょっとこれから伸ばす。ハッフルパフ、これはサグワのやつ。ハッフルパフ、スリザリン、スリザリンも可愛いよ。日常使いしやすい色してる。スリザリン可愛い。レイブンクロー、レイブンクローも可愛い。意外と使えるなって思ったのとめっちゃ可愛くて全色買いました。可愛い、めっちゃね。結構ハリーポッターのお店のものが可愛くて、サグワくんはニットも買ってた。最後はお洋服、必要しで買いました。まず今着てるスウェットちょっと短くて使いやすい。だから洗濯したら終わんねんけど、黒あんま着いひんねん、買わんねん服の月から。いやでもこの色可愛いなと思ってこれ買いました。で今履いてるパンツ、これ XS で、まあ、ちょっと大きいねんけど靴履いたらいいかなって感じで買いました。これめっちゃ可愛くない？形も綺麗やし、このブラウンって結構使いやすいなと思って。で次、モッツコートぐらいのテンションで着れるアウター欲しくて、白いアウター買いました。合わせ方次第でなんかガーリーにも着れそうやし、ストリートっぽくも着れそうやからいいなっていうので。可愛くない？可愛い。なんか軽めに着れるアウターってか、最近ちょっとあったかいよ、だからこれにした。え、可愛くない？見て、パイル生地になってて、ここにストゥーシーのロゴがうっすら入ってるスウェット、え、めっちゃ可愛いと思って、もうこれは一目惚れ。ピンクパンツ可愛い。で次、クラネのデニムハイウエストになってて、何これ、ストレートっていうの？ストレートで形も綺麗やったから、なんか丈感がめっちゃぴったりなの。買いました。あと帽子、気づいたら見つかってた。
おかしいな。浅くてストレート気味のキャップが欲しくて買いました。でもこれ佐川くんも似合ってたからシェアできるし、うん、得した。これ男の人みんな被ってたな、店員さんも。でもまあ自分でも被れるかなと思って。このキャップ似合うか似合わへんか置いといて。あ、どう、かわいくない？こういうデザインが入ってくるのが珍しいねんて。で、髪の毛ロングにしたらニュージーンズ。これはもうなんか見た瞬間、え、かわいいと思って、色違いもあったんやけど、こっちの方が被れそうやったからこっち買った。で、最後これはなんかかわいいなと思って買いました。なんかかわいい。以上です。こんなに買ったから来月はきっと物欲なんてないやろうなって思っとくわ。関係ねえだろ。なんで？おかしいな。最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。